部長との飲み会、緊張するな。もう飲んじゃえ。なんで課長ってナッツばっか食べてるんですか？課長全然仕事してないですよね。私こんなに頑張ってるのになんで評価されないんですか？さあ、さっきから聞いてたら、うちばっかり言ってしょうがないわね。ねえ、周平はさよなら打ったの？私にはそっちの方が大事。あんたのさよならはいつ？飲みすぎたな。課長の愚痴を言ったとこまでは覚えてるんだけど、次はどんなスピーチにしようかな。スピーチの動画が YouTube にたくさん出てるらしいから見てみようっと。これ部長だよね。すごい。コンテスト優勝だって。上司につけられたあだ名は25点。私は部長のスピーチに釘付けになりました。YouTube で見つけたんです。スピーチかっこよかったです。私もトーストマスターズクラブに入って今スピーチ勉強しています。私もコンテストに出たいです。そう、じゃあ自己紹介してみて。さすがトーストマスターズに入っただけあるわね。上手くなったわよ。あなたのスピーチの一番いいところはエアロビクスやってたところでしょ。もっと動きなさいよ。そんな突っ立ってないでね。あとは笑顔が少ない。あなた笑った顔が素敵なんだから、もうちょっと笑顔を出して。私のアドバイスはこれぐらいかな。今日の中日どうかしら。部長、ありがとうございます。トーストマスターズの皆さん、こんにちは。前回は論評シートを保存するところまでを解説しました。詳細はマイパスウェイズ第4話をご覧ください。今回はパスウェイズのシステムを使ってクラブのメンバーにフィードバックをする方法、そしてザ・ナビゲーターの使い方について解説します。フィードバックをするときにはメンバーに対して直接フィードバックを送る方法とフィードバックをメンバーに依頼する方法があります。メンバーに直接フィードバックをするには、まずベースキャンプにログインします。フィードバックをするメンバーを選択するには、画面右上の検索ボックスにメンバーの名前を書きます。するとメンバーが表示されますので、その名前をクリックします。メンバーのベースキャンプのプロフィール画面に飛びますので、フィードバックというリンクをクリックします。ここでは Share Your Feedback と書かれた下のボックスにフィードバックを書くことができます。コメントが書けたら、誰がこのフィードバックを読むことができるのかを選択します。コメントだけでなく、添付ファイルを送ることもできます。また、メンバーを特に高く評価したいときにバッジを送ることもできます。ここでは6種類のバッジが表示されています。スピーチを聞いたときにこれらの項目に当てはまる内容だったと感じたら、ぜ
ぜひメンバーにバッジを送りましょう。バッジを送る際には一つ注意点があります。コメントと一緒にバッジを送ると、コメントの内容はすべてのメンバーに表示されます。もし特定のメンバーに個人的にフィードバックを送りたい場合は、バッジの送信とは分けてフィードバックを送るようにしましょう。バッジを選択すると青色の枠がつきます。これで良ければポストをクリックしてください。次のページでコメントとバッジが表示されているはずです。もし間違えて送信してしまった時には、ウィンドウの右上にある×をクリックすると確認画面が表示されます。ここでデリートをクリックするとメッセージを削除することができます。次にフィードバックをメンバーに依頼してみましょう。左上の家のアイコンをクリックしてベースキャンプのホームページに戻ります。画面を下にスクロールし、マイフィードバックという文字をクリックします。このページではクラブ内の他のメンバーにフィードバックをリクエストすることができます。フィードバックリクエストと書かれているすぐ下の白いボックスをクリックすると、下にウィンドウが開きます。一番上のボックスには依頼文を書きます。次にそのすぐ下のウィンドウではその依頼文を送る相手を選択します。ウィンドウの右のアイコンをクリックすると Add User というウィンドウが開きますので、そこでメンバーの名前を検索することができます。メンバーの名前が表示されたら、名前のすぐ左にあるプラスボタンをクリックしてください。先ほど追加したメンバーが Selected Users というウィンドウに表示されます。ユーザーを間違えて選択してしまった場合は、左の×を押すとこのリストから消すことができます。他にもユーザーを追加したい場合は、メンバーの名前の検索からやり直してください。ユーザー選択が終わったら、右下の青い Add ボタンをクリックします。すると先ほどの画面に戻り、追加したユーザーがウィンドウに表示されているはずです。最後にこの依頼文に対しての回答を表示するメンバーを選ぶことができます。自分だけがその回答を見たい場合は、チェックボックスをすべて外してください。入力内容に間違いがなければポストをクリックしてください。もし間違えて投稿してしまった場合は×をクリックするとメッセージを削除することができます。ぜひあなたのクラブでこの機能を活用し、メンバー同士のコミュニケーションに役立ててください。ここからはザ・ナビゲーターについて簡単に解説します。トーストマスターズに入ったばかりの方は、例会の進め方、役割の名前、パスウェイズの仕組みなど覚えることが多くて頭がいっぱいになってしまっているのではないでしょうか。ザ・ナビゲーターはトーストマスターズの基本的なことが全て網羅された利用の手引きです。それではトーストマスターズインターナショナルのホームページに行き、パスウェイズのタブをクリックします。開いたウィンドウの右上にあるザ・ナビゲーターをクリックしてください。ザ・ナビゲーターのページではトーストマスターズに関するさまざまな情報を見ることができます。英語の説明が問題なく読める方は、一つずつの項目に一度は目を通してみてください。まずは日本語で説明を読みたいという方におすすめの方法がありますのでご紹介します。ページを下にスクロールすると、右のメニューの中にナビゲーター PDF というボタンがありますのでクリックします。開いたページの中に日本語と書かれたアイコンがありますので、それをクリックすると日本語版の利用の手引きをダウンロードすることができます。トーストマスターズの内容についてとてもよくまとめられていますので、まずはこれを読んでみてください。次回のマイパスウェイズではレベル1のプロジェクトの内容についてさらに解説していきます。お楽しみに。他のクラブにも行ってみるといいよって VP のタカさんに言われたので、今日はあの伝説のスピーカーのクラブにお邪魔することにしました。でも何でしたっけ？ゲストだと思って油断してたらテーブルトピックスが当たってしまい、
や散々な結果でした。でも他のメンバーの皆さんすごく上手で驚きました。どうして突然振られたお題に対してこんなに上手に話すことができるんだろう。私もあんな風に話してみたいと思いました。で、きもちさんに秘密を聞いちゃいました。どうやったらテーブルトピックス上手になるかですね、一つお教えしたいと思います。超有名です。プレップ法です。プレップポイント、まず最初にポイントを出す、そしてそのリーズン、理由を示す、そしてその例、例えをエグザンプル出す、そしてポイントに戻ってくる。これはですね、川の流れを連想してください。川の流れのように、最初にもらった質問に対して答えを出しちゃうんです。好きな食べ物はカツ丼です。カツ丼を最初に出します。そこからなぜカツ丼が好きかという理由を展開して、いかに好きかというエピソードを示していく。そして最後にもう一度結論に戻るいいところはですね、時間の尺、与えられた時間に応じて、例えば1分だったら1分ぐらい話した時点で改めてここを強調する。5分与えられたのであれば5分話して最後結論としてもう一度念を押すっていう、このサイクルが川の流れのようなイメージでポイント、リーズン、エグザンプル、ポイントということでですね、サイクルができるんです。これができれば与えられた尺に応じて話を広げていくことができるということで、このプレップを試してみてください。皆さんも他のクラブ訪問してみてくださいね。何かきっと新しい発見があるはず。今日のテーブルトピックスはダメだったけど、いいこと聞いちゃった。よーし、次のスピーチ作るぞ。